これは円相周りのフォルモサです。象徴的な万年カレンダーですね。そんなフォルモサに限定カラーのゴールドとレッドがあります。ただ赤とかに着色したわけじゃなくて本体のアルミを生かしています。ですからこう若干輝いた感じがあってかっこいいですね。アルミの上にレッドですからこう鈍い輝きがあってかっこいいですね。特別感があってかっこいいので通常のフォルモサもいいですけども少し木をてらったかっこよさも欲しいという場合はこの限定カラーのフォルモサはいいですね。ところでこのフォルモサの限定カラーですけども発売したのは2017年です。いつまであるんだっていう感じでしょうけどダネーゼの限定品っていうのはですねもうそう売れないので何年もあります。限定カラーの発売自体もほとんどないです。でたまに発売しても限定カラーだから売れるっていうことがほとんどないんですよ。うちもフォルモサは売れるんですけど結局黒黒なんです。まあこれは私の宣伝もあってですねこの黒黒がイムズオフィスの玄関で使われてたんですよみたいなことを言うのでああじゃあそのカラーがいいなっていう風になっちゃうんですよ。限定だからこれが欲しいっていうよりは単純にインテリアとして選ぶっていう方が多いのでまあどうしてもですね、まあ、そんなバンバン売れません。これはもうダネーゼの製品に関してはこれ2017年に発売した当時からまあ数年がかりだなっていう風なことは分かってるものなのでもうそういうもんなんですよ。まあ、そもそもダネーゼのフォルモサを選ぶって人がこの日本で少数派ですからね。私はいいと思いますよ。いいと思いますけど売れ線とか売れるアイテムとかそういうもんじゃないですよ。まあダネーゼはそこがいいんですけどね。万人向けじゃないけど刺さる人には刺さるっていうもんですから。ということでフォルモサの限定カラーでした。参考にしてください。では。